こんにちは、ロジャー堀です。今週ですね、気になったニュースをですね、取り上げて少し紹介をしていきたいと思うんですけれども、キリンホールディングスなどのですね、320社が集まりまして、人へ投資するための協議会コンソーシアムを作ったんですね。でこれはですね、実は結構斬新なことです。今までですね、やはり株式市場というのは、もうですね、 ROE 重視、つまり株主にどれだけですね、還元するんだということを中心に評価されてきたんですが、いや、やはり人に投資してですね、人が働かないとですね、やはり、企業の中期的な成長はないだろうということでですね、この ROE のですね、過剰な重視に対するちょっとですね、揺り戻しがですね、来ているわけですね。この辺がですね、今後投資の視点をですね、徐々に変えていくきっかけになるかもしれませんね。でさらに注目すべきは、この協議会の会長がですね、実は ROE 経営をですね、推奨した伊藤邦夫先生が会長を務めているということなんですね。いわゆる有名な伊藤リポート、あれがですね、 ROE への大きな日本経済の転換を進めたわけですから、その伊藤さんが自らですね、行き過ぎたかなと思ってるんじゃないかなというふうに思いますね。今後株式市場のですね、こういったもう理論的な部分の変化、これもですね、ぜひ注目していただきたいと思います。よろしくお願いします。